出ました。割烹着、はい。なんか料理久しぶりな気するな。出ますね。動画では結構上げてると思うけど、はい。ということで今日はですね、はい、まあ料理チャンネルなんですけどでもさっきまで MV 撮影してましたけどね。振れ幅がすごいよ。まあ料理でやっぱり求められるものって、はい、味それからやっぱスピードも重要だと思う。あ、スピードでやばい、うん、なんて言った、スローモーションにして聞いてみてください。わかんないよ、スローモーションにしても店行ってもめちゃくちゃ待たされるとさ、ちょっとなんか嫌にならない。確かにで、やっぱお母さんとか主婦の方とか朝時間ない時とか、はい、夜時間ない時とかも、うん、簡単に作れる料理って、うん、めちゃくちゃ需要あると思うんだよ、ね、重宝されそうですね、はい、ということで今回は誰でも簡単に作れる料理3品です。はい、よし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 。タイガーに作ってもらいたいな。はい、今まで結構その、うん、ステーキとかあんま実際家で普段の生活の中では食べない方多いじゃないですか、うん、はいはい、ガチで家で食べれる的な、うん、いいねやつでいこうかなと。確かにいいですね。まして今日は忘れずちゃんとカッポーギをね。カッポーギ久々ですよ。今まで手の込んだ料理作ってたけど、やっぱもしかしたら求められてるのはこういうことかもしんない。レシピの料理動画で求められてるかもしんないですね。こっちやりましょう。はい、で制限時間は一品につき2秒。2秒、はい、1、2、終わり。何ができましたか。私私真心ですね。真心です。真心だけ、はい、真の心、うん、真心。3品。え、どれぐらいで作れそう、一品は。簡単なのはチャチャチャで。あ、本当ですか。じゃあ、無理に急ぐとかじゃなくて、ナチュラルに作ってどんぐらいかっていう、うん、そうですね、感じでいきます。はい、よーい、ピコンチョ。でい、まずは、ここで手を洗います、はい、うん。いや、カチカチになるやつ、カチカチになるやつ、もうそれこの世で一番カチカチになるスプレーですからね。そうなの、はい、スパーキー。はい、そして用意したのがこちらでございまーす、うん、これで3品分ってこと。これで3品分、うん、1個ずつ、紹介してってもらっていい。きゅうり、梅、ごま、なす、かつお節、ハム、餃子の皮、とろけるチーズ、大葉。これで作っていきます。何、はい、ができるんだろう。まずこちらきゅうりでおつまみ的な、うん、プラスワン的な感じで、まず特別洗いまして。うまいですよね、やっぱり。そして棒、出た棒。なんだこれ。うわあー、もう酸っぱい。うまそう。居酒屋とかでありそうだな。いいよ。おマグロみたい。で、はい、ごま油。ぴょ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 。ごま油入れるとやっぱ違うからね。うん、なんでも美味しくなる。ちょっと塩も、高いんだよな。塩もちょっとぴょぴょぴょ。さ、関係あるのかな。いいよ。焼酎持ってきて。うわ、うわ、混ざってる。もういい匂いしてるもん。ちょっと入れちゃっていいんです。1.3 倍入れちゃっていいんです、調味料は。あ、そうなんですね。 1.5 入れると多い可能性もあるんですね。多い可能性もある。 1.… 味見しながら 1.3 ぐらいがね、多分ちょうどいい。で、これ棒で潰した理由はちゃんとあります。おお、今なんだ時間、はい、それ。見てください、この潰してぐちゃぐちゃのこの凹凸の激しい感じになると、そこに絡みやすくなるという。なるほどね。はい、また食った。うわ、うわ、あ、ごま油、おー、できるよ。うまそう。仕上げに、はい、ごまちゃんをね。あー、位置が高いね、これも。近っ。はい、完成でーす。1品目ー。1品目のところも時間見とこう。まあ喋りながら料理の紹介も込み込みで9分。はい、まあ実質多分5分ぐらいだと思います。うん、それで、なんだろう、次ローストビーフかな。いいや、手がかかっとる。お、ボウルに、ボウルに、おー、たっぷりみりん、ごま油の半分ぐらいが、うん、料理酒。いや、入れちゃえ。ピューっと。はい、いいよ。塩、塩、塩、ちょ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 。はい、これ一回味見します。合わせ調味料を作っておくんですね。うん、めちゃくちゃうまいやないか。それ水筒に入れたいもん、運動会とかで。体壊しますわ。体壊しますよ。ここで登場、ナスの登場。絶対うまい。おナスか。これ絶対うまいでしょ、もう。はい、確定。うわ、で、これでもポン、もうざく切りで。ぼっちょ、大きめでいいんです。はい、一回ちょっとアク抜きで水にさらしておきます。はい、かたやその頃、
一緒なんだよ、場所は。うわ、出た、餃子の皮。1、2、3、4、4皮。はい、ハムでーす。ポン。あ、ぴったり、口ができた。かわいい。スマイルだ。スマイルじゃ。お、大葉。大葉を。大葉好きだね、誰が。大葉好きです。大葉好きです。おお、どこのロシア人か。どこのロシア人か。ロシアのでしょって言った後にもうロシアだって気づいちゃった。あー、綺麗。はい、そしてとろける。うわ、とろころ。チーズを半分に切ってあげて。おった。しれっとおった。バレた。そしてお巻くんだこれ。こいつ巻いてんな。巻くのはそれだけじゃないだろう。おい、ヒップホップ。ノージャンクですよ、うちら。うわ、八つ橋みたいじゃない。八つ橋じゃん。水をつけて、うん、接着させる。大葉も切った方がよかったかな。大葉振る舞いよ。大葉だけにね。うん、いいよ。はい、ありがとうございます。あんま響いてないようでーす。パンパンやん。パンパンでーす。おー、かわいい。美味しそうっすわ。パンパンスパンパンス。おっ、パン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 スパンパンスパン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 。パンツ履いてください。ヘビティーバッグだろうな。ティーバッグさん。フルームズ魂をただスカビールド。うまいんですよねプリズンブレイクのね、ティーバッグ。お、こちらは今水気をちょっと、うん、取って、うん、うわ、先ほどの先ほどの片屋の方の、うん、片屋の方に入れます。あ、いったいうまいじゃん。で、ラップします。ふわっと。おお、いや、今日はクリスマスイブなのに男3人でいる。マジでいい。突っ込んで早く。そっちのラップじゃないよって。そっちのラップじゃないよって。普通にいい曲だったからさ。これは曲というの。聞いてたかったっすもんね。もっとずっと最後まで聞きたかった。ラップしまして、チンします。はい、600で5分5分チンチン。スタッチ。こっちも仕上げましょうか。うん、おっしゃ。なるほど、揚げ春巻きみたいになるってこと。そういうことです。なるほど、春巻きっぽいイメージ。うわ、いい匂いしてきてるよ。うわ、食いてー。居酒屋メニュー。俺食いたいけどな。食いたいな、これな。いや、食えるんですよ、今から。食いたかった。うわ、今から今から食えるんですよ。食いたかった。食えるんですよ。これマジで。食えるんすって、今から。これめちゃめちゃおもろい。いいじゃない。うめえだろうな。見た目もいいじゃない。はい、できました。ハムとチーズ、オーバー揚げです。イエーイ。ちゃちゃちゃ、あちゃちゃ、危ない、危ない、危ない。よいしょ。うまそう、マジで。さあ、完成ですか。はい、ちょっとこれ香り付け最後にごま油。うん、パラパラと。絶対合うじゃん。はい、完成しました。さあ、タイムは。タイムはで、30分。でも、超遊びながらで。食べたかった。いや、食べれるんすで。渋ジャパさんは残念だ。いや、食べたかった、マジで。いや、今から食べる。箸まで準備してるんですよ。もう出んやけなんじゃん。もう出んやけん。じゃあ、今の、今食ったらいいじゃん、そのリアクション中。今、今、ね、この、とかの時間。うわ、いや、もう食えるじゃん。今、食える、食える。エアーのやつ。え、食べましょう。たたききゅうりの梅肉和え。じゃあ、いただいてください。どうぞ。もうおもてなしですから。すいません。はい、クリスマスイブにすいませんね。いやいやいや、クリスマスイブにきゅうり食わせて。ちょっと本当にクリスマスイブかどうか。まずは多分1月なの。12月24日の19時44分。一番デートする時間やないか。いただきます。はい、いただきました。80、うん、いただいてます。美味しいです。もうすぐできるし、うん、お父さん全員喜んでるよ、これ出たら。うまっ。あー、おいしい。うまい。うん、完璧。じゃあ次こちら食ってください。はい、ハムチーズの春巻き風、大葉も入ってるよ、揚げ。ああ、それを太陽語に略すとハムチー揚げ。うん、なるほど。ちょっとだけ。はい、これ食べてください。はい、いいですか。はい、ケチャップ大好きです。スタンディング、スタンディングオベーション。オベーション。美味しい。あの、中に大葉、ハム、チーズ入ってるでしょ。はい。すべての食材が殺し合いをせず、全部が全部ちょうどいい。生かし合いしてますか。うん。うわ、よかった。平和揚げってことですね。それちょっと違うかな。うん、う
まうまっ、合うね。うん、ケチャップがいいですよね。ケチャップがいい。じゃあまあ最後、はい、はい、じゃあいっちゃいますか。先ほどこれはナスの煮浸しですね。はい、タイガ語で、はい、タイガ語でなっちゃん使ってるよ。おお、はい、なるほど。はい、いただきます。味が最後足したのが、うわ、特徴いった、特徴いった、うわ、嬉しい。あ、食べたかっとったもん。奥行きがすごい、それ重要で、このやっぱいろんなもの混ぜてるじゃん、調味料の中に。ジャパニーズスタイル、だからそれが奥行きあって美味しい。やっぱ俺味濃いの好きだから、はい、よかった。俺もいただきます。うまっ。普通にご飯食べられる、これご飯にかけて。白ご飯が進む系ですか。うん、めっちゃうまい。チンするだけだけいいですよね、フライパン使わずで。確かに、うまい、うまいわマジで。じゃあ今日もチブジャパさんのナンバーワン最後に決めてください。むずっこれです。これこれです。どうぞ。やっぱね、その奥行き、奥行きが大事、奥行きが重要です。はい、うん、これももちろん美味しいけど、うん、これは本当に料亭とかで出ても全然いけるような一品ですね。こう2000円ぐらいに見えるように皿買っとこう。そうやね、全然いける。うわ、ん、なやつうまいよこれは。よかった、うん、嬉しい。終わりましょうか。あいつ今てーおもろすぎそれ